やけどな、そのヤマト運輸が騒がんかったらな、その超安全運転爆破走行でもな、騒ぎですよ、騒いでるよ、騒ぎないし、あのうるさいから、ね、じゃ地域にとって迷惑やから、ね、爆音攻撃いくらな、超安全運転、それは道路交通法違反にならんだけやろな、地域の安寧、地域の平和を生み出してるやん。平和主義ちゃうねん。超安全運転爆音族っていうのはね。でしょ？だからして、バーンと、奴らをやっつけてるわけ。な？それで、マヤワタ民族が暴れとるわけ。天皇を殺したいんじゃないですか、実は。天皇を生贄にして自分だけって逃げたいから。いつもあいつらあれやん。あいつらがそうなんかあったらな。どっちも許されんのに、なんで我慢できへんのか、あいつら。あいつらは、そんなことせえへんからね。うちらえみしみたいに、あるいは、うち、アマテラスみたいに、謝ったらどっちも許したるっていうような文化がないねん、ヤマト民族、ユダヤ人には。だから人もそうやと思い込みなんだ、あいつら。で、パニックっとん。で、騒いどん。だからしっかりせえへんって。だから無理やねん、あいつらの根性。遺伝子では無理やねん、その遺伝子では。どんだけ、こんだけ言っても、人を自分らがかつて、否定にしてきたように俺らされるって、バニクリやねん。そんなせえへんって。そんな言われたこと、天皇は天皇でプライド傷つくの。なんかバカバカしいやつらやな、あいつら、ほんま。で、どっちも殺したらいいのかっていう議論に、えみしの男性がな、サクッと言うで。薬剤男性とかはな。じゃ、ますます救いようないの。死んだかって帰られへんのね。な？うちの世界から出ていけるだけ。遍歴終わらへんの。ましてや、人の世界であんな罪深いことしてて。山口民族大臣は、めっちゃ罪深い民族やねん。だから、先民っていうの。特別に選別されてんの。特別に悪い奴らとして選別されてんのよ、ユダヤ人は。な？それを、あたかも、上流階級というか、その、神に特に、目つけられてんの、悪い奴らとして選別されとんのよ、確かに。それはあたかも特権階級であるかのように言う、その逆説のっていうか。で、その逆説のが非常にひどいことしたし。じゃあ、その逆説ので自分らがしたことは他人はせえへんと思わへん。自分らがしたことは他人にされると。同じようなことで仕返しされると思うけど、なんでそこだけそう思うの？全部裏側じゃないの？なんでだろうな。考えてみたら？